MacBook Pro MacBook Pro フルスペック80万ヒカキン TV Everyday。 ハロー YouTube、 どうもヒカキンです。さあ、これまたアップルからとんでもないものが発売されました。いきなり発売されたんですけど、もうすぐ注文して届きました。それがこちら、フルスペック MacBook Pro 2018年モデル。はい、こちら YouTuber には欠かせない Apple のノートパソコン MacBook Pro の最新モデル、フルスペックバージョンです。タイトルにもある通りなんですが、こちらのお値段、わーお、80万円、税込みほぼ80万円でした。高い。ノートパソコンだからね。こんなの発売されると思わなかったよね。開けんのも怖いわ。ね、デスクトップじゃなくてノートだからね。ワクワクすっぺ。ワクワクすっぺ。箱からかっこいい。行きます、いでよ、フルスペック80万 MacBook Pro。 プルロゴが輝いております。そう、あのダークグレーとシルバーあるんですけど、僕は今回シルバーにしました。さあ、80万、怖いよ。あー、怖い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 。あー、充電器乗っかっちゃってきたよ。はあ、うわ、薄っ、マジ薄い。そしてシルバーいいね、マジでかっこいいよ。あ、ついた。え、なんか勝手についたんだけど、これ電源入ってんの、これかっこいいね。で、なんかね、パッと見のルックスは去年の2017年モデルとね、変わんないんですけど、なんでもね、液晶もちょっと変わってたり、キーボードもちょっと変わってたりするみたいです。なんかいろいろとね、良くなってるみたい。あ、汗垂れた。あ、キーボードに汗垂れた。あ、やばい、ごめん、汗、あ、壊れたらどうすんだよ。よし、初期設定完了。いやー、いいね。ちなみにスペックはこんな感じ。フルスペックやばいです。これもうデスクトップ級のパワーあるよね。メモリ 32GB で SSD4TB 容量ね。やばいよね。今まで使ってたの僕 1TB なんで、たくさんこう動画ファイル入れられるんですよ。本当にね、動画編集って、こう、容量もパワーも食うから、もう YouTuber モデルと言ってもね、過言ではないくらい心強い味方になりそうです。それも、この薄さだからね、超薄いからね。これでね、あの、1時間とか超えるゲーム実況とかも、楽々編集できそうだね。ちなみにね、今まで僕が使ってたこの、Apple ロゴが光る MacBook Pro、いよいよね、これが、廃盤になっちゃったんだよね。もうホームページでこう、売られてない。そう。本当はね、今もこれ大好きで使ってるんですけど、まあ、いよいよこう、もうこれがなくなって、まあ、新しいこちらになれなくちゃいけないなと思って、まあ、今回思い切って買いました。これ SD カード刺さんないし、USB も USB-C ってやつしか刺さんないんで、そこはね、ちょっとだけまだ不便なこともあるかもしれないんですけど、慣れていきます。さあ、丸尾先生。80万円だよ、これ。ほら、興味なさそうだな、これ。お、興味を持ち出した丸尾先生が。お、丸尾先生、80万、詰めとけよ、やめて。あ、お、丸尾先生、変なボタン押してます。トゥクトゥク言ってる。
なんか開いてる。なんか開いてるよ。マロ先生。やめましょう。にゃんにゃんにゃん。いや普通 MacBook Pro ってね、こうもちろん持ち歩くわけなんですけど、これリュックに入れんの怖えー。おお、降りちゃった。くわこれ入れらんないよね。はあ、こうやって入れてリュックね、ガーンと置いたらもう壊れちゃいますから。というわけで、ポン、今回ケースも買いました。うわ、かっこいいなこれ。これもね、ウェブのアップルストアで一緒に買いました。 MacBook Pro レザースリーブって書いてある。かっこよさそうだね。あれえ、これ何これ、え、こんな薄っ。あ、こういう感じね。よーく見るとここに Apple のマークがちょっと彫られてる感じ。レザーですね、黒い。これに、はあ、ぴったりだね、やっぱこれ。やっぱり公式だわ。超ぴったり。ちょっときついぐらいだね、これ。あ、いいわ。あ、大切にすっぺ。ブーンブーン。さ、ここからはヒカキン流買い物論。そう、以前もね、あのデスクトップパソコンで160万くらいしたあの iMac Pro 買った時に、あの僕はね、仕事道具には妥協しないとか、僕なりの、今までのね、こう買い物論みたいのを動画で話したら、あのすごい反響をいただいたので、まあそれの続編ではないですけど、今回も話していこうと思います。今回は大きく分けて2つあります。それでは行きましょう。ヒカキン流買い物論その1。お金はここぞという時、勝負という時に一気に使う。はい、これはだいぶ前から僕はまあ思ってることですね。まあ高い買い物でもね、いい使い方をすれば後で自分に何倍にもなって帰ってくるんですよ。まあ簡単に例えるなら、まあお小遣い貯めてるんだけど、つい少し貯まったら、あー面白そうなおもちゃとかを買ってしまう。しかし少し遊んでると飽きてしまう。それだったらもっと我慢して我慢して、お小遣い貯めて貯めて貯めて、任天堂スイッチ買って、もう長く楽しく遊んでいこうぜみたいな感じかな。まあ今回の僕で言ったら、 YouTuber はとにかくたくさん動画を編集します。毎日何時間もね。で、編集っていうのは PC のパワーによって、まあ編集時間だったり、ただ待たなきゃいけない無駄な処理時間にかなり差が出てくるんですよ。でね、1回の編集、2回の編集ではまあ大した差はないかもしれないけど、それを1年に換算するととんでもない差が出てくるんですよね。あのフルスペックと全然フルスペックじゃないものだとね。でそれをイメージして、僕はいやもう間違いなくフルスペックだろうと思って、即決断して買いました。確かにちょっとね、高いなー、もったいないなって思う気持ちもわかるんだけど、絶対取り返せると。はい、それでは次、ヒカキン流買い物論その2。基本的に中古品は買わない。はい、これに関しては全てが正しいとは言い切れないし、まあ、あくまで僕が今までそうしてきたっていうだけの話なんですけど、ちょっとした趣味とかね、例えばこう漫画とか古本とか、そういうのくらいだったら全然いいと思うし、こうリサイクルとかね、いらないものをね売って誰かが必要としてるとか、そういうのはいいことだとは思うんですけど、基本的に僕ちっちゃい時から本当に欲しいものとかは中古品を買ってってないですね。ましてや仕事道具なんかはなおさらですね。まあ中でも例えばね、 YouTuber で言ったらまあビデオカメラだとか、まさにパーソナルコンピューターとかね、こういう精密機器とかは、まあ、やっぱりできるだけ最新のもので、かつ新品がいいと僕は思います。やっぱね、精密機器っていうのはこう、まあ、壊れやすいものですし、まあそういう部分もあるんですけど、僕的にはやっぱり新品で買うと、この開封する時の、まあ、嬉しさとか感動とかっていうのは、もちろん中古品より大きいものがあるじゃないですか。うわーっつって、こう iPhone とかそうじゃん、開ける時あ、来たーってなるじゃないですか。それでやっぱりまあ感動しますし、あとは大事にするよね。長い間大事にする、もう傷つけたくないみたいなのあるじゃないですか、新品だと。それも僕はすごくいいことだと思ってて、まあ、やっぱりね、満足のいく
まあ、ちょっと背伸びしてでも一番いいものを買ってすっごい大切に長い間使う、そういうことにつながると思ってるんです。はい、というわけで今日のね話を一言にまとめると、あ、これズバリ安物買いの銭失いですね。まあ、この言葉の意味はそのまんまなんですけど、まあ、安いものを買うと損になるという意味です。もちろん世の中ね全てが、そうとは限らないんですけど、まあ、基本的には少し高価なものとかいい値段するものっていうのはやっぱりいいパフォーマンスを発揮しますし、買った時の嬉しさ、そして長く大切にしたいって思ったりするから、そういういいものを買うために逆に普段の生活で、節約節制して自分にとって大切なもの、本当に欲しいものっていう時はもう一点集中、ここぞという時にお金をねそこに一点集中させるといいよっていうお話でした。ちょっとまとまんなかったかな、まあでも伝わったと思います。はい、以上。この動画が良ければ評価ぜひぜひお願いします。そしてこのヒカキン TV チャンネル登録もぜひ、その他 Twitter、Instagram もやってますので説明欄からフォローお待ちしてます。最後までご視聴ありがとうございました。じゃんけんタイム、いきますよ。最初はブンブン、じゃんけんボン、バイ。だらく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 。